皆さんこんにちは。相鉄急線です。今回も高速試験線の続きをやっていきます。今回は、矢澤平原からやっていきます。次の駅、林間都市まで運転します。ということでやっていきましょう。まず、一応前回の続きということで、この路線について軽く説明しますが、信号が高速進行になる区間が多く、160キロ出せるのが特徴の架空路線です。車両は CATS や1号型 ATS を搭載している、京成線のスカイライナー用の車両、AE 型で運転しています。ただ、ここから東木の駅を通過するまでは、140キロ制限がかかっています。というのも、この辺りはカーブやトンネルが多く、乗り心地に影響があるからです。このようになっている点からは、高速運転の問題がわかりますが、この点については後で話します。とりあえず、もうすぐ車内放送なので、このことについては、車内放送の後で話します。というわけで車内放送をどうぞ。本日は高速試験線をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は特急スマイルライナー11号高見行きです。次は林間都市に停まります。 Ladies and gentlemen, welcome on board the high-speed trial line. This is the Smile Liner Limited Express Service train bound for Takami. The next stop is Rinkan Toshi. 前回も話した通り、この路線では単線トンネルの入り口では140キロ制限があります。こうなっているのは、トンネルに入る時の気圧変動が大きく、車両に影響があるからです。実際に、北北線の白鷹の試運転の時にこのような問題は見つかって、運行開始されたばかりの時は白鷹の最高速度が140キロになっていたのですね。その後160キロ出せるようになっても、トンネルでは130キロまで減速する、ということになっていました。そのため、ほとんど160キロまでの加速、ということはなかったようです。それ以外にもいくつか問題はあります。鉄道の安全基準として、どんな場合でもブレーキをかけ始めてから600メートル以内に停止できる、ということが在来線では必要でした。しかし、北北線では、160キロ運転の際、このようなことができません。しかし、北北線では、踏切をなくすために基本的に完全に高架化して、さらに ATS、B 型を導入して安全性を高め、特別に認められたようです。高速試験線でも、高速区間では踏切がありませんが、これはこういうことなのです。また、スマイルライナーの場合、CATS により、安全性を高めているのです。ちなみに高速試験線の他のダイヤでは、ATS、B 型が使われるようです。それにより、列車を確実に制御し、安全性が確保されます。もう一つの問題点として、駅での列車通過時の危険、という問題があります。これも同じように、北北線で対策が見られます。北北線では、特急や快速が通過する駅では、列車が高速で通過するのが危険ということで、ホームの入り口にゲートを設置して、列車に乗るとき以外ホームに入れないようにしています。また、特に、三佐島、という駅は、トンネル内にあり、危険性が他の駅以上に高いのです。そのため、三佐島駅は、二重の防風用の扉が設置されていて、客を扱う時以外ホームを封鎖しています。ちなみに列車が停車した際も、2分以内にホームから出る必要があるのです。なぜこのようなことを話したのかですが、次の南小島、という駅は三佐島駅のように地下にホームがあるのです。ちなみに、実際に車両からも防風用の扉と思われるものが見えます。それだけ対策が必要、ということなのです。ちなみにこの三佐島駅もかなり変わった駅で、2つの防風用の扉の間にある待合室で列車到着まで待つのですが、ここでは列車が通過する際、高速で電車が通過するということと、大変危険なのでホームには絶対出ないでください、ということが自動放送でアナウンスされます。また、地上へ出る場合も扉を通るのですが、ホームへの扉と地上への扉は同時には開かないようになっています。これは、列車が発車する際に気圧の差で突風が吹く危険性があるので、その対策です。
このようにかなりの対策がされている三佐島駅ですが、利用客は少なく、家もあまりない、という条件の揃った秘境駅です。それでもこれだけの対策がいるほど危険、ということです。ちなみに三佐島ほどの高速通過、というほどではないですが、新潟県にある越後ときめき鉄道の、筒石駅も同じようにトンネル内にあります。この駅でも三佐島駅と同じ理由で、似た構造になっています。他にも京王線の布田駅などでは、地下ホームを列車が通過するので、ホームドアが設置されていて、他の駅以上に安全な、フルスクリーン式のホームドアになっているようです。高速区間では、安全対策が必要、ということがわかりますね。さて、160キロ運転が行われる路線として、北北線の他に、成田スカイアクセス線がありますね。この路線でも、高速運転の問題への対策はされています。まず、この路線は本来新幹線になる予定の路線だったので、そもそも高架化されていて、踏切派ないのです。そして、160キロ出すのはスカイライナーの AE 型ということで、列車は CATS で制御されています。そのため、安全性は高いです。他にも、160キロで通過することのできる駅、成田湯川駅では、通過専用の線路を置くことで、そもそもホームのすぐ近くを通過する、ということがないようになっています。このようにして安全にしているのです。さて、もうすぐ林間都市です。ということでここで、車内放送をどうぞ。まもなく、林間都市です。お出口は、右側です。新井線は、お乗り換えです。林間都市の次は、終点、高見に停まります。お乗り換えのご案内をいたします。ダイヤ、丸山方面、各駅に停まります。通列車の高見駅は、降りたホームと同じホームの、1番乗り場より、11時45分の発車です。新井線、有福方面へ参ります。通列車の東道駅は、降りたホームと同じホームの向かい側、2番乗り場より、11時45分。同じく新井線、桜坂、江間方面へ参ります。通列車の中津駅も、同じホーム、2番乗り場より、12時20分の発車です。駅構内の待合室でお待ちください。次は、終点の高見に停まります。お降りお乗り換えのお客様は、お忘れ物なさいませんようご注意ください。Ladies and gentlemen, we will soon make a brief stop at Rinkin Toshi. The doors on the right side will open. Passengers changing to the Alai line, please transfer at this station. The stop after Rinkin Toshi will be Takami Terminal. Thank you. ということで、林間都市に停車していきますが、今回は、ここまでとなります。ここから先は、また少し変わった区間になりますが、その点については次回やっていきます。今回の動画では、高速運転の問題点とその対策についてを、北北線の例を参考にして紹介してみました。実際に、高速試験線でもそのようなことは見られましたね。さて、次回の動画ですが、ここから先の区間をやっていきますが、おそらく途中の、ルビ定点までやることになると思います。次回も、楽しみにしていてください。今回も、ご視聴、ありがとうございました。